じゃあですね、次はですね、曲目3曲、曲名の違う曲をですね、3曲一度に演奏いたします。曲目が大事ですね、グッドナイトスリープタイトという曲とですね、ララバイインラブタイムという曲と、ザ・ファイブ・ペニスという曲をお届けいたします。これはですね、1959年、映画5つのどうかという映画がございまして、これコルネット奏者のレッド・ニコルス物語ということで、レッド・ニコルスが主演の、物語でございましてです、ね、これをやったのがダニー・ケイとバーバラ・ベス・ゲレスという女優さんが行った映画でございまして、この曲を作ったのがですね、ダニー・ケイの奥さんのシルビア・ファインという方がこの曲を作っております。3曲ですね。ではですね、まず一番最初にトロンボンから入ってきまして、グッドナイトスリープタイトという曲が入ってきます。次に、続きまして、クラリネットが、ララバイ・イン・ラブ・タイムという曲が入ってる。で、最後にですね、みんな合奏でラッパが入ってきまして、こういうふうに終わります。皆さん、3コーラスで終わります。はい、業務連絡以上でございます。ではですね、まずトロンボンからいただきますので、よろしくお願いいたします。Thank you.
3人で銭湯に行くなと思うので、よろしくありがとうございます。これで映画を見るとすごい美しいと思いますので、5つのどうかですね。